BO4 の世界からこんにちは。どうも坂田です。まずはじめにですね、なぜこんな声が疲れているのかっていうところを先に話したいのと、今回の企画にもつながるんですけれども、サムネタイトル見ていただければわかると思うんですけれども、タイトルの通りです。こういう小よりを作って、デスするたびに小よりを作ってくしゃみが出たらリスポーンするっていうテーマでやってるんですけれどもこれおかしいな、やっぱ実は今から撮る実況2回目なんです。マイクオンになってなかったんやってんこっちマイクの入れ忘れや。俺のせいや。はい、デスするたびに小よりを作ってくしゃみするまでリスポーンできない、やっていきたいと思います。厳密にはね、リスポーンは自動的にするんで、リスポーンしても動けないっていうやつでやりたいと思います。途中か。仕留めた。途中、これ倍によって、倍でいこうか。やられる前にやれ。抜けます。それからどうしたの？皆さんはね、アイディアとか企画とかっていつ思いつきますか？僕はね、授業中なんですよね。学校の授業を受けてる時にしょうもないことを思いつくんですよ。その一つがこれです。こんなことを思いつくんです。授業中に。しかも2回もしなくちゃいけないって、絶対1回で終わらせたろうと思う。1回目のオープニングもう二度とやらない言ったのに、もうその5分後にやってる。何切れとんねん。俺が悪いんや。でもね、これちょっと疲れてるでしょ。もう体も疲れとんねん。よし、OK、最初からですね。俺に任せろ。もう今回はもう1回もせん。さっき7回、計7回ぐらいしてたのかな。で、チームデスマッチの試合自体負けたら、最後に連続2回、くしゃみをしないと終われないっていう風にやってて、さっき7回ぐらいやったんですよ。ちょっと多かったな、7回は。本当に。いや、結構面白い具合に撮れてたんやけどな。スイッチ入ってなかったっていうね。チームデスマッチ。1回も死なんぞ。今回は1回も死なん。そう言ってさっき7回やっとんねん。よし、ここはまあまあ好きなマップやからな。こちらが優位になっている。ワンダウン。ちょっと待って、もういやいや、はい、もうやります。はい、ルールは簡単。こうやって、そうや、そうや、さっき、小指の作り方、小指のコツをちょっと調べたんや。これ、でも、早押しやな、ほら。これ、リスポーン勝手にするんですよ。これでさっき1回殺されてるんですよ。いきます。ちょっと待って。ああよしよし。シーカーいけるぞ。ちょっと鼻血出た。行こう。徐々にね、うまい具合にね、効率よくね、効率よくくしゃみって出すってどういう意味？ちょっと待って、ちょっと待って、鼻にまだ残っとる。芋らず、もう芋痛い。芋るわ。もう芋る。はい。で、さっき作ったやつ。よし。いやもう、これ9回目やろう、もう今日。よし
よし。よしちゃうね。ああ、声変わってきてないこれ。もう涙で前が見えへん。敵のマークスマンがいる。敵のマークスマン。もうちょっと待って、さっきよりもやばいぞ。さっきもうちょっとしっかり戦えてたんやけどな。疲れが出てるわ。よしよし。あ、めっちゃ唾飛んだ。ちょっと待って、やめろ。シーカーマインでもくらいボケんお前。よし。来いよ。よし、やっとや。トロフィーを設置。ちょっと待って。このさ、敵のやつらにさ、やってほしいわ、ほんまに。そしたらもう倒されへんくなるで、敵なんか。もう相手がこうやって小揺りやってるって考えながら仕様でやったら敵の UAV が旋回している。できひんよ、そんな殺すなんか。あ、やっぱ出えへん。あ、出えへんわこれ。もう出し切ったわもうこれ。だって出た。もう何事かと思うで、もう下の家族のみんなほんまにちょっとだけ休憩させて。シーカーマインよし、シーカーマインたまった。敵のタッグデプロイビーコンが起動。もうしんどい。もうちょっと寒なってきた体が。よっしゃ、負けへんぞ。センサーダートを発射する。負けた。小ゆりでね、くしゃみを小より言うて、小よりですね。小よりでね、くしゃみするコツ。まずさっき言った通りティッシュを、1枚に分けます。でそれでくしゃみってね、出そうで出えへん時あるじゃないですか。ああいう時ね、上向いてね、明るい方を見るんですよ。そしたらくしゃみって出るんで、だから上を見ながら明るいを見ながら氷入れてくるくる回すと。いや、声を出しながらやってたらここで催すんですよ。やばい、ちょっと待って、出へん。テンペストレディ。テンペスト止まっちゃった。あれ出へんぞ。やば、鼻血出てきた。やばい、出へんぞ。でもなんか冷や汗が止まれへん。やばいわこれ。もうやめやなあかんちゃうかな。よいしょ。あれ、これはやめろってことかな。お分かりいただけただろうか。でもなんか冷や汗が止まれへん。やばい。おそらくですが、運営側がもうこの企画やめいうことで多分キックしたんだと思います。はい、僕はそう思いたいです。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。くれぐれもする、小より COD やる、小より COD こんな名前つけたらまたなんかストーリー化せんなあかんよね。シリーズ化か。もうちょっと頭回れへん。小より COD やる際は、皆さん、体に気をつけて、あまりやりすぎるとサーバーキックされます。はい、というわけでご視聴ありがとうございました。Thank God that the brothers on the rise now.
Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business so humongous, you would think that happens in it.